そろそろ新しい助っ人が到着すると思われます。部室の人数についてはもう触れるのはやめたわ。詰め込めば大抵なんとかなる。恐ろしい五箇条の応用だわ。この状況下で送られてくる助っ人だからどうしたって何かを持ってると思っちゃうけど、今度の人材は勇者でも特殊なお役目についていたわけでもないのだろう。過度の期待は負担になってしまうかもですね。その通りだ。助っ人抜きでもあの難敵を倒せるぐらいに心がけなくてはな。どんな人が来るんだろう。もしかしてユーナさんの4人目とかだったり。二度あることは三度あったわけだから、それもありえるね。ユーナクイズの難易度が増えていくね。たとえ100人になっても、私はユーナを当て続けるわ。それこそが好敵手への礼儀。新世紀の人が来るのか、西暦の人が来るのか。もしかして、歴史上の偉人だったりして。もしそうであった場合、準備運動をしないと。敬礼万歳。罪はぶれないな。ワッシー先輩を母親のような目線で見守るミノさんか、素敵だね。召喚が完了した模様です。ユナさん、いつものお願いします。ようこそ勇者部へ。新しい戦力、どういった人たちなのかしら。万歳万歳。なんだなんだ、ここは私たちの学校。ば、ん、間違いない、4人目だ。どうして急にこんなところに。はいはい、まずは落ち着いてね。リラックスインザスカイ。どういう英語よ。それに高島たちが前に出てきたら、リリが2人。いや、よく見たら別人か。氷点同地、私が2人いる。すごいことだよこれは。2人じゃないんだな、これが。私もいます。ゆずきくん。いや、私の後ろに隠れても。よく見ろ、違いはある。みんな、ひなたたちが一からしっかり説明するから、話しかけるのは一旦待つんだ。乃木様に上里様。でも、なんだかお若い。私を知っているのか。だいたい年代が分かってきたわね。うちらよりちょい前かな。少しお話ししてきます。お二人ともこちらへ。お話は終わりました。こちらの状況もろもろ分かっていただきました。まさかまさかだ。こんな不思議に巡り合うことになるなんてね。私は気が重い。私はフヨーリリエンソールユーナ、中学2年生だよ、ハーフさ。2人は新世紀の29年から来てくれた。情報を照らし合わせると、彼女たちの通っている学校は三州中学校の前身かもしれませんね。あー、それじゃあ三州中学の先輩ですね。部活は勇者部。あ、勇者部。偶然にも名前かぶりしてたのね。まあ、非公認同好会ですけどね。私は柚木優奈。中学とかはリリと一緒。へえ、君も優奈って言うんだね。優奈とは明確に違う優奈ね。ウェルカムリリちゃん。優奈同士仲良くしようね。大歓迎だよリリちゃん。末っ子ってところだねリリは。うん、よろしく頼むよ。
私たちも自己紹介していきましょう。以上、これで自己紹介は全員かな。二人が来たことでユーナが5人になったね。しかしここまで似ているとは、多少の縁というやつかな。ところでゆずきちゃん、しなやかな筋肉を持っているね。あ、片方が少しまずそうな雰囲気。こういうのは初動が大事。せっか動きます。はじめに一言言っておきたいんだけど。どうぞ、ゆずきちゃん。私はユーナって名前でも何の力もない凡人だから、今の状況もいきなりすぎてよくわからない。だからよろしくって言われても。そうかな。私は君に力がないとは思わないけれども。リリー、お前の評価はミュージビーキってやつだ。いや、というか心の問題というかな。別に喧嘩するつもりもないけど。いや、わかるよ。混乱するよね。普通に暮らしていたならなおさら。私たちは勇者や巫女をしていたという下地があるから受け入れも早かったですけど。いきなりこんなところに来たら、私だったら泡吹いて倒れていたよ。じゃあ今日はここまでにしようよ。ね、ひなちゃん。はい、お部屋へご案内します。そこでゆっくりしてください。どうぞ、こちらです。私はもっとおしゃべりしたいけどな。建設的だな。そうすればいいさ。待て待て、同じ部員同士放ってはおけないよ。あの二人もなかなか仲がよろしいようで結構ですな。みんなとも早く打ち解けるといいですな。それは時間の問題だと思うわよ。いい目をしていたしね。三州中学は結構歴史あったのね。そういうところを見てなかったわ。スミちゃん、少し話したいことがあるんだけど。はい、私も多分同じことを考えています。さてさて、明日から何をするか。まずはみんなともっと話をして。とにかく知りたいことが多すぎる。東高清掃南西北馬、忙しくなるぞ。おや、こんな夜中に来客か。もしかしてゆずきくんかな。こんばんは、不陽さん。お疲れのところすみません。少しだけお話をよろしいでしょうか。いいよ。東郷くんとスミくんだよね。同じ時間軸に同一人物が存在している。なんとも興味深い話だよ。その不陽さんはハーフとおっしゃっていましたが、具体的にはどこの国なんですか。ドイツとかイタリアとか。ああ、私はアメリカ人とのハーフなんだ。母がアメリカ出身でね。その影響か、ハンバーガーとか好きなんだ。どうしたんだい。え、スミくん、どうして私を羽交い締めに。そのままでお願い、スミちゃん。じー、急にごめんなさい。私はもう大丈夫、吹っ切れたわ。じー、同じく吹っ切れました。夜分にすみませんでした。ぼたもちいかが。いただきます。これから仲良くしてください。うん、もちろんだよ。さてさて、東郷とスミを呼び出したのはちょっと言っておきたいことがあってね。もしかしてそれは不陽さんの問題ですか。そう、分かってるじゃないの。大丈夫とは思うけど、普段の行動から一応。その件なら大丈夫です。
昨晩少しだけ富陽さんのお部屋にお邪魔しまして。のぉ、もうすでに行動しとったんかい。吹っ切れてます。アメリカとのハーフであろうとも、富陽さんは富陽さん、私たちは仲良くしていきたいと思います。あー、よかった。余計な心配やったな。思想の違う美咲ちゃんに仲良くしようと持ちかけているのですから、こちらが凝り固まっていても仕方ありません。それに本当に富陽さんは富陽さんですから。トゴ、スミリン、ええ判断したな。それじゃこれで心置きなく交流できるわね。樹海家警報か。あの二人は今回は不参加でいきましょう。いきなりすぎますから。そうね、私たちで頑張りましょう。これが樹海、本当にこんなことが。あれがバーテックスだ。バーテックスは本当にいたんだ。間近で見ると肺も懸念してしまうね。そしてそれを倒す勇者たちも実在したってわけか。もう私にあれと同じことをやれってのか。まったく真珠様も無茶なことを。